令和元年6月6日、阿蘇地区建設業青年部の会員たちが、ボランティア活動として、阿蘇西小学校グラウンドの水はけを良くする作業を行いました。ボランティア活動を行ったのは、熊本県建設業協会阿蘇支部の森本隆青年部部長ら青年部の会員18名です。この日はまず、雨水がたまりやすい運動場一角の排水工事を行い、深さおよそ50センチの溝を掘り、暗渠排水パイプ170メートルを重機を使って設置しました。そして5、6年生を対象に工事の体験会が行われ、森本隆青年部長が建設業という仕事に興味を持ってもらえると嬉しいですと挨拶。工事の様子を見学し、続いて児童たちも実際に作業を体験しました。このボランティア活動は3年前に青年部を結成して以来、建設産業への正しい理解と地域貢献活動として行っているもので、これまで宮間霧島の白骨化した枝の撤去と内巻小学校の職員駐車場の整備を行いました。